ただいま。さすがにもう寝てるか。くそ。すっかり遅くなっちまった。起きてたのか。なんで電気もつけてねえんだ。ああ。俺はちょっと喧嘩で。仕方ないだろ。向こうから喧嘩売ってきたんだ。買わないわけにはいかねえ。大した怪我はしてないから安心しろよ。昔とは違えんだ。俺は強くなった。父さんと母さんがいなくたって、十分暮らしていけるくらいにな。だから、お前も何かあったらすぐ言えよ。必ず俺が何とかしてやるからよ。なんだ？声が小さくて聞こえねえよ。何？なんでもない。そうか。ならいいけどよ。おう。じゃあ早く寝ろ。明日も学校だろ。ああ。おやすみ。あいつ、最近様子おかしいよな。あまり話す時間も取れてないし。ま、主に俺が外ほっつき歩いてるせいだけど。明日、ケーキでも買ってきてやるか。やめてくれよ。妹は関係ないじゃないか。うるせえ。俺たち上級生に盾つくのか。話せよ。なんだその弱っちい力。早く逃げるんだ。兄ちゃんもすぐ行くから、泣いてないで早く逃げろ。本当お前、情けねえ兄ちゃんだな。おいお前ら、こいつさっさとやっちまうぞ。最悪だ。汗びっしょり。シャワー浴びるか。俺はあの時とは違うんだ。体も鍛えたし、心も強くなった。今ならあいつらにだって絶対負けねえ。なのに、なんで俺はまだ。あいつ、朝ごはん作って行ってくれてたのか。ったく、いいって言ってるのによ。はぁ、俺も学校行かねえと。ま、午後からで行く。あれ？あそこにかかってるの？あいつの制服？カバンも置きっぱなしじゃねえか。学校行ってないのか？くそ。おかしい、出ねえな。間違いなく学校には行ってないみたいだし。俺と違って、
真面目なあいつが学校をサボりだなんて。別にそれ自体は構わねえけど、昨日の様子のおかしさも相まってなんだか嫌な予感がする。とりあえずあいつの学校行ってみるか。クラスの奴ら捕まえて片っ端から聞いて。やってやりましたよ兄貴。おお、よくやった。そのまま叩け。お前らどこの誰だ。おいおい、まだ意識あるよこいつ。後頭部ぶん殴る。兄貴早く早くボコりましょうよ。くそ、俺は一刻も早く妹のところへ。ちくしょう。今何時だ。夕方。どんだけ気絶してたんだ俺。後ろからぶん殴られるなんて、そんな恨み買うようなこと普段からしまくってるか。いててててて、完全に油断してた。そうだ、携帯。俺、不在着信めっちゃ入ってんな。でも、妹じゃない。知らない番号だ。もしもし、どちら様でしょうか。病院？総合病院って、駅前の？はい。え？妹が、救急って、今は大丈夫なのか？詳しい話はこちらで。わかりました。すぐに向かいます。ああ、俺だ。今医者から話聞いて急いでここまで来た。全部聞いた。心因性の視覚障害だって。見えてねえのか、俺のこと。ぼやけて見える。そうか。お前、朝どこ行ってたんだ。学校行ってなかったろ。俺心配して、お前のこと探し回ったんだぞ。どうしても行きたくなくて、図書館。そしたら、突然の頭痛と、視界がぼやけて倒れた。なんで、学校行きたくなかったんだ。は？
いじめられてた。なんで言わなかったんだ。そんなこと俺初めて聞いたぞ。何でも言えって言ったろうが。お前からそのこと聞いてたら必ずいじめてた奴らぶっ飛ばしに行ったのによ。え？おい、バカ、急に立つなよ、危ないだろ。何でも暴力で解決しようとするから言わなかった。俺は別にそんなつもりじゃ。おい、走るなよ。たく、あまり見えてないのになんでそんな無茶するんだ、バカ。いい景色だな、ここ。あ、悪い。なあ、俺が喧嘩するようになったのが、そんなに嫌か？そっか。心因性の視覚障害は毎日のストレスによるものが大きいらしい。治らない病気ではないけど、やっぱり生活環境の改善が一番だって医者が言ってた。おかしな話だよな。兄ちゃんさ、お前のこと守りたかったんだ。父さんと母さんが死んでから、今までの弱い自分じゃダメだって。どんなにいじめてくるやつも、どんなに悪いやつも、全員ぶっ飛ばしてやらなきゃって。はじめはそう思ってた。でも、いつの間にか悪い人間になってたのは、俺の方だったよ。守るどころか、傷ついてることにすら気づいてなかったんだ。な、見えねえと思うが、あっちに山が見えて、あっちにはマンションがたくさん建ってる。あんな建物なかったのにな。この町もだいぶ変わった。俺はさ、兄ちゃん失格だ。生活環境の改善のためにも俺はお前から離れるよ。ちょっと遠いけど、お前はばあちゃん家に住まわせてもらえ。突然ハグなんて。距離感もうまくつかめてねえくせに。無理すんな。これは何のハグだ。え？俺、お前のそばにいいのか。こんなんろくでもないやつだけど、お前の兄ちゃんでいていいのか。そうか、わかった。お前がそう言ってくれるなら、もう一度チャンスをくれるなら、必ず幸せにするよ。
って言ってもまずは目をどうにかしないとな。学校はしばらく休もう。少し疲れたら今は何も考えなくていいさ。あ、しばらく入院だって先生が言ってた。俺も毎日ここに来る。心配はすんな。もう喧嘩もしねえよ。当分の間兄ちゃんがお前の目に